1月9日、本日は何曜日ですか？今日はですね、木曜日でございますね。というわけで、新年明けましておめでとうございます。本年もですね、FM51.0 ザ・夜もガルパン、今年もね、ちょっとこう頑張ってやっていきたいなと思いますので、皆様方何卒よろしくお願いいたします。ちなみに今日さ、先ほど冒頭部分で流した1分のね、ジョニーが凱旋する時ですか、あれって聞こえてましたか？多分なんか聞こえてないんじゃないかな説がちょっと若干ねこうあるので、もしちょっとね聞こえてたよっていう方いらっしゃったら、ぜひともねよろしくお願いします。モニターなどするとモニターなどにしておいて。聞こえてた。聞こえてた。聞こえてたんだったらいいよ。ちょっと待って。久々に参加。一応念のためね、これから流すやつちょっと聞こえてるかどうかで確認お願いします。やっぱ聞こえてねえか。やっぱ聞こえ無音です。久々に稼働したらこういうことになるんだよな。分かってた。絶対分かってた。とりあえず今これは聞こえているであろうから、なんだろうな。デスクトップ音声がね、ちゃんとね、あれが反映されてねえんだよな。さあ、なんででございましょうか。助犯人が聞こえてきた。音声でデスクトップマイク。そもそもここで表示されてねえんだよな。すべて再表示して。デスクトップの音声流すのはリダイレクト設定っすね。こんばんは。マイクがね、あれなんだよね。こいつのね、やつはね、オンにしないとね、ダメみたいな感じになってるからさ、モニターと出力、デスクトップ音声が流れてないですな。久々にやってやっぱこういうことになるんだな。まあとりあえずちょっと今年どうですかね。もう皆様方もアディショナルじゃねえんだよな。これでいいんじゃないか。こうして、はい。もしかしてこれちょっと二重で音声聞こえてたりしますかね。久しぶりでやり方忘れた。わらら、なんかエコーになった。やっぱエコーになるか。二重になるじゃなくて、こいつだったらここ。音がディレイしていた。エコアザラク。
ダメなのよね。はい。まあとりあえず BGM 聞こえてるんだったらとりあえずこいつでやってみるか。まあそこら辺はまたおいおいということで。まあというところでね、皆さん改めて、新年明けましておめでとうございます。大丈夫ですね。何卒よろしくお願いいたします。というわけでですね。大変よね。マジ今年本当あれでしたね。なんか正月だったもん。まあ今回はね、昨年は私ですね、コミケでね、ちょっと病気をこういただきまして、で大笑いでね、なんかもう風邪ですごいこうぶっ倒れまくるっていうね、そういう感じのね、ものになるんですけどもね。いやーもうねきつかった。ちょっと待ってね。さてというところで、まあ今年も、なんか今日千葉まで行けばよかったな。今年はとりあえずね、無事にこう、なんつうんですかね、まあ病気もなく普通に大笑いでね、年越しね、ゆっくりとね、過ごせました。でもって今日はね、まあ年越ししてから、まあお休みというかね、今日は平日休みだったんで、もうね、今日は久々にね、本当はね、なんかね、じゃあちょっと、じゃあ大笑い行っちゃうかみたいなこと考えたんですけど、まあ、さすがにね、大笑いにこの足で行くとなると、まあほらね、どうせほら週末にもちょっと行く予定があるから、まあそこはいいんじゃないかなっていうことでね、ちょっとね一応諦めて普通にね行くようになりました。宝くじ長者の後藤さんはきついけどね、本当にもうね。まあちなみにですね、宝くじの方もですね、無事に今日ね換金を終えてきまして、はい、一応最終的なね結論ですけど、まあ今回400枚です。400枚購入して、3000円が4枚の300円が40枚で、合計2万4000円ということでね、こちらの方の金額が確定いたしました。で、まあ今日ですね、これが要は人間のね、正月の大晦日にもこれでさ、もう配信でなんだっけ、俺と俺と五郎さんとあと春さんでしょ。でその3人でひたすらこうね生配信の状況しながら、もうこれ外れ、ちょっとこれ当たりびっくりしたみたいな感じのやってたんですけど、最終的にはね、まあ結局外れ当たりは最低保証というところでございますね。まあやっぱ当たんないわね、もうね。まあでもね、正直これを買って正月の頭までね、まあ夢を見ることができたと、そう考えるのであれば、まあ非常にこう良いものだったんではないかなと思います。まあでもね、これができたらやりたい、こうやりたいよなっていう話をしながら、最終的にはまあできな何もねなかったけど、まあとりあえずまたね年末あたりにはちょっとね隠してやっていこうかなと思うのでね、まあお声かけさせてもう今回参加していただいた方とか他にもねちょっとね参加したいですっていう風なねお声をいただいたりすることもあるので、まあそこら辺をまたやっていこうかなと思っております。というところですね、今日はまあ1時間本当久しぶりの放送ということもありますのでね、まあのんびりゆっくりおっかなびっくりやっていこうと思いますので、1時間よろしくお願いいたします。じゃあ今日も元気に頑張っていこう。 FM51.0 155回目、4回目ですね。よろしく。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日ものんびりとスタートのお時間でございます。うちのこの番組でございますけども、ガールズ&パンツァーというアニメ作品とですね、それが舞台となっております茨城県は大洗町などの情報をお伝えしていく、そんな地域密着型な番組志しておりますので、何卒よろしくお願いいたします。で、ですね、まあこの番組に務めさせていただく私、コトーと申しますけども、あれ今ちなみに BGM どうなってますかね。ちょっと実はね、あれを入れたんですよ。エフェクターというか、あれを。
ちょっとね、音量の調整のためにね、ちょっといろいろとあれをかけたんですけど、フィルタリングをかけたんですけど、今んとこあんまりこう機能してはいなさそうな感じかな。とりあえず BGM の音量などちょっとね、皆さんの状況分かったらちょっとお伝えいただければと思います。普通に聞こえているのであればね、さほど問題はないかなというところですので、よろしくお願いいたします。さてと、というところでございまして、今日のね、お話ですけどもね、今日はその年末年始のね、お話をと思ったんですけど、まだね、ちょっとそれをするにはね、ちょっとね、まだね、早い部分がちょっとあるみたいなので、またそこの方はちょっとまたおいおいやっていこうと思います。つってもね、年末の放送を見ていただいた方いらっしゃいますかね。ニコニコ動画の方で、要は、あれですよ、GoPro を使ってですね、GoPro でもう広角で定点観測としてね、配信させていただいていたんですけども、いやー、まあ、すごいことになってましたね。ちなみにこれがね、お正月の、大洗磯崎神社の大鳥居前のね、光景でございます。これ日の出を出る前ですね。やべえよな、もうね。ちなみにこれ、左側の方を見ると、左側のさ、要は、C5M のスーパーギャラクシーが出てくるね、橋があるんですけど、あそこのところまで、あそこの上のところまで、もうびっちりとね、車がね、路駐してます。で、右の方にもびっちりと路駐しております。やばいです。正直もうね、この正月のタイミングはね、ここのね、道路交通状況がマジでね、えらいとんでもないことになりますからね。ちなみに初日のこれ日の出なんですけどね、初日はね、ちょっと残念ながら分厚めの雲がかかっていてね、全然見れない状況でした。でもってちょっとね、端っこの方にさ、これがね、こっちの方のこの人だかり、その大洗のね、日の出を見に来ようとしていた方々なんですけども、後ろでリドゲ、ラジアやマリカーの音してたな。なんかさ、最初これを見たときにさ、あれってあれじゃね、オウムだ、あれだ、ナウシカの、風の谷のナウシカで最後、オウムの暴走してるときに、風の谷の方々が避難している、あれじゃん、あれな感じやんみたいな感じでね、ずっとギラギラ大笑いしましたね。後ろリッチレーサー、リッチレーサーやってたのはカノンさんやな。リッチレーサーやってるカノンさんで、後ろの方でマリカやってたのが誰だっけな、エラキンさんと、ハルさんと、あと誰だっけ、多分あのタイミングだと、関レイさんとトナンさんかな。で、こっちの方でひたすらね、こっちがさ、もう研修でうわーってやってるのにさ、コメントでね、普通にそこにいるのになんで喋んねえっていう感じぐらいにね、コメントでね、送っていくっていうね、そういう人たちがいました。全くもってひどい方々だ。初日の方はもうほとんどね、全然日の出がね、見れない状況でありましたけども、しょうがないよね、もうね。というところで、ちょっと名前の読み上げましょうか。今川ボーイさん、川崎のじいさんに鋼さん、大洗に帰りたいさんにライカンさん、関レイさん、ボコライブさん、ちょいのりさんにモノマックスさん、ボコクマさんに、ネオ中野さんにアイ&Kさん、マリンバさん、キビモガさん、他の話の方々もですね、改めてこんばんは。 FM51.0 ザーヨルモガルパン、今日ものんびりとスタートでございますっていうところまでセットでやったところでね、あれですよね。ちなみに大洗磯崎神社さんのね、ど真ん前、こんな感じ。本当に日の出をね、過ぎたあたりがね、もう超絶ピークになるんですけど、こんな状況ですよ。もう見ていただくと分かる通り、もうね、すっげえ行列なのよ。正月の大洗は海側の方に行くところと、この磯崎神社さんに登ろうとする車のね、このね、2台の、このね、2列ですか。ちなみにこれを右側を見るとこんな感じです。もう右側の方もこれ全部言っとくけど路駐だからね、もうね全部路駐してて日の出を見ようとする人たちでございますよ。でちなみにね、今回ですねやっていたのがねこれです。いや今回ねちょっとね面白おかしくねちょっとその要は定点観測をですね中愛丸さんでお泊まりさせていただいてたんですけどもこの中愛丸さんのところでこのねプラ板をこう要は GoPro を使って窓ガラスのところにこうキパンとね吸盤で貼り付けをしてで一応ちょっと落ちたら怖いなっていうのがあったんで部屋の中のね物と要はこう紐で縛って観測をするというねそういうことをしていたんですけども
これでこれだけでようあれが撮れたなとね、結構感動的な感じでございましたよ。でまあね、その要は大洗のね映像中継をねこう流しながらこう配信やってたんですけど、案外そこそこにね、マリンバさんとかそこら辺の方々に来ていただいてすごく楽しまれていたということでね、いや誠に嬉しい限りでございます。はい、そしてちなみに左側の方こんな感じです。やばいっす。やばいですね。もうね。いや、だって保険かけなきゃさすがに怖いでしょこれ。いやだってさ吸盤の力は結構強めのやつ買ってちゃんと水とか塗って要はねもう剥がれにくいようにしてはいたけど、万が一これで落ちてさ、ほらだって下結構人がいるわけじゃん。普段のお笑いだったらね多分落ちても人に当たる確率ってそんなに高くないけど、この年越しの場合だと落ちて万が一人に当たった時のことを考えるとちゃんとね保険かけとかないとねほんと怖くてできない。というところでね、でも最後まで落ちることもなくね、朝の9時までずっとね観測できていたのでね、よかったです。いやーマジね、正月早々からそんなことで訴訟なんかされたくないじゃない、もうね。で一応ちょっと戻してこんな感じですね。ここのところ一列行列とこっちの方ですねずーっと連なってるのが要はあれですよ、路中の方々ですよ。でね、ここら辺の方からここのね先頭の方から路中でちょっと動けねえからってことでここら辺に車を止めて左折をしようとしてる方々が多いですよね。正月の大洗の貴重な映像。大洗の貴重な映像、あれはなかなかね見れるもんじゃないですからね。確かに靴を干してるように見えなくもないわな。でもこんな靴があったらなかなかここにやるってあれだからね、どうやって貼り付けるって話なんか接着剤かなんかね。という形でそんな感じのね年越しの大洗をね過ごしておりました。無事にでも今年も本当ね数字も怪我なくなんとかね終えることができて本当に良かったです。さあ、ということで、今日はねそこら辺のね年越しの話の前にですね一つねお話をしておきたいところがありまして、そこがですねこちらでございます。ダンツはい、というわけでね、大洗にあります王将亭というねホテルのね今日はねお話の方からいきます。ちなみにこれ収録というか撮影しているのは、去年のお話でございますんでね。いや去年はなんだかんだすげえなんかね休みをねちょっと多く取りすぎていたからもうちょっとねつってもね今年はねいろいろと配信機材ちょっと新調したりだとかそこら辺のことを用いてねちゃんとしっかりとつなげられていければなと思います。で今日まず話すところなんですけどもちょっとお待ちくださいね。よし、スキャンプさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。鋼さん一回泊まってみたい。わかる俺もね一度はねなんとかねちょっとね泊まってみたいなと思いつつもね、でもねここ泊まるのね結構金額的にも高いんじゃねえかな。ちょっとお待ちくださいね。ちなみにね王将亭さんのホームページ見てみるか。かもめ王将亭の打ち方。ちなみにね大洗の王将亭さんってねあれなんですよね。かもめに松に何々亭の亭ですね。そうするとこちらの王将亭というところでだいたい普段僕がねここを使うのはお風呂ですね。ここって日替わり入浴ができるんですけどもここがね1000円で日替わり入浴で大洗ホテルと同じくらいだったかな。午後2時半ぐらいまでですけど、大洗ホテルと同じくらいだったかな。高級感あふれる。高いんじゃない？料金は一般人だと、あんこうコース、あんこう鍋とかが食えるコース、でもあれだね、竹コースとかもあるやな。竹コースってどんなんだっけ？なんですと、外湯。お料理が
安光膳、竹膳。竹膳はどんな感じ？竹膳は鍋はない感じかな。あんこう鍋じゃねえんだな。やっぱあんこう鍋食べるんだったらこのあんこう膳コースに選ばないかんだよな。どうも、鶴見さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。そしてなるかさんもね、いらっしゃい。ありがとうございます。うちもね、ほんと久しぶりの番組でございますんでね、なんかね、喋れるのに結構不安ありますけど、今日ぜひともよろしくお願いします。で、そこのあんこう鍋コースの場合ですと、ですね、休前日ですね。および8月の21日から8月の31日は、一般コースだと、2万円ですね。それぐらいの額はいくよな。なかなかすごいいいホテルだからね、ここね。かなり高級感はね、すごくね、ありますよ。で、磯コースとか、本当にね、安いコースだったら案外いけるね。一般で竹コースですね。この竹コースってやつでいくと、14,670円でいけるんですね。14,000円でしょ。で、料理は、竹コース、ローストビーフの変わり寿司4種盛り、王将亭特製トマト鍋、で、飛龍島うま煮。飛龍島のうま煮っていうんですかね。いけなくはないかな。コシヒカリ。いけないことはないかな。でも、行くんだったら、せっかくだったらちょっとあんこう鍋食べたいかなってのはあるけどね。ちなみに竹だと、これ船盛りか。ちなみに松膳の場合だとこういう感じのパン飯ですね。やべえな、大丈夫かな。これ食べた時になんかいいコメントできるかどうかなかなか怖いところだけどな、これな、もうね。というところでございます。で、今回ですね、その王将亭さんに行ってきた理由なんですけども、ここのね、実はご飯どころがございまして、そちらの方でですね、ちょっとね、お食事をちょっと食べにね、行ってまいりました。はい、ちなみに内装はこんな感じですね。入り口ロビーから入るとね、大洗の端っこの方にありますので、中港側の方にね、こちらがね、向いてるんですよね。ちなみにね、大体中港、王将亭さんがあるのは、大体これがね、普段の大洗の場所なんですけども、大洗の中の上の方に行って、アクアワールドの水族館から、さらにもうちょっと奥に行ったところですね。見晴らし台なんてあるんだ、ここ。ちょっと今度行ってみようです。入船さんとか、あれです、開門橋のあたりと言えばいいんでしょうかね。開門橋のあたりのところから、入船さんがあって、入船さんのさらに奥の方に行くと、こちらのですね、王将亭さんがあるという形でございますね。はい。で、王将亭さんのね、中なんですけども、こちらの中の方に入っていくとね、食事処水木という、レストランがございます。で、今回はね、ちょっとね、こちらの方でね、お食事を食べさせていただいたんですけども、いやー、なかなかね、素晴らしかったです。なんか今回個室だったんですけど、食事処水木さん、こちらはね、予約制にはなってはいるんですけども、こちらがですね、松花堂弁当、1980円、お味噌汁とお茶碗蒸し付き、お刺身御膳と天ぷら膳、大エビフライ膳、海鮮丼、常陸牛の鉄板焼き膳ということでね。大体一番最低ラインとしては1650円ぐらいから、上限2200円ぐらいですね。いや、これね、すごくいいですよ。さーてと、で、こっちの方ですけどもね。ごめんなさい。これあれですね。特に普通に行けば、空いてれば入れる感じですね。予約とかは特にはなしですな。で、お値段的にはこんな感じで、大洗の、一般的なランチと比べれば、ちょっと少し、つっても言うて5、600円ぐらいか。ドリンク付きなんだね。大体大洗で1600円とかでさ、食うよね、大体ね。で、ここら辺だったら600円ぐらいプラスすればっていう感じだから、そんなに、そう考えるとね、べらぼうに高いっていうわけではないよね。で、そう、大体のね、料理と飲み物とかドリンクもね、ついてくるんですけども、中はね、個室はこんな感じでございました。個室がこんな感じになっていて、外の庭のね、庭園をね、見ながらのね、感じなんですけどもね、こっちの中港側ですね。
いや、これむしろ安いね、こう、晴れていたりとか、晴れてる時とにちょっともう一回来てみたいですね。晴れてる時の景色と、あとね、ここにね、連れてきてくれたね、人がね、言ってくれたのが、ここのね、雪が降ってる時が一番いいんだというね。まあ確かにこれ雪降ってる光景だったらすごく綺麗でしょうね。まあ今回はちょっと曇りだったから残念ではあったけども。で、ランチタイムに関してはですね、ワンドリンクサービスでホットコーヒー、アイスロン茶、オレンジジュースということでね、食事を注文された方にはご用意してますよということでした。景色醍醐味。さあ、そして今回はですね、この椿というね、ところでね、ご飯を食べさせていただいたんですが、他にも、あずさというところがあって、いろいろと部屋数がね、こんな感じですね。1から、立花、代々、桜、桃、あずさ、椿、なんだっけ、欅。これ欅だよな。ちょ、待って。日本語テスト中。欅、よし、オッケー。欅。手辺にもん。待って。手辺にもん。くぬぎ。あ、よし。気変にもんだから、くぬぎ。オッケー。待って。これなんて読むの？栃木？うわー、難しい。これっすね。くぬぎ読めて、これ、土地ってそのまま土地の。漢字検定、わら。栃木、だってでもこれ栃木の土地ですよね。土地。よし、土地合ってるな。これ続いて、これはね、俺ね、わかる。これね、クスノキ。クスノキ。はい、オッケー。クスノキ。次。待って、木偏に秋もみじはそんな書き方しねえだろ。木偏に花だよね、もみじはね。待った、もみじ上にあったな。13の部屋がもみじやな。待った、11、クワじゃねえよな。でもあれは金偏か。金偏に秋でしょ。で、手辺に夏、えのき。12はえのきだね。11はなんだ。11なんだ。木偏に秋。誰か教えて。木偏に秋の呼び方がわからない。で、13が、これがですね、もみじなんですよね。もみじ、かえで、木偏にりょうなんだ。木偏にりょうなんだっけ、なんか言われればすげえわかりそうな気がする。で、木偏に最後、なのかな、で、桐、松でしょ。で、19、梅、菓子多分これ菓子じゃねえか。菓子あった。菓子。で、最後、菓子、竹、杉っていう感じですね。なんでこんな妙ななんか漢字テストな感じになってんですか、もうね。いやー、ちょっと待ち。ごめん。全く話するんだけどね、ちょっとこういうやつね、ちょっとね、一回ね、ちゃんとね、読み方を、ね、見ておかないとね。ひさぎ。なんなのそれ。ひさぎって聞いたことね。ほんとだ、ひさぎって。むずっ。ひさぎは日本に自生する植物の一種で、あずさと一緒なのかこれ。日本語は難しい。なんか梅の花みたい。秋のやっぱ花なんだね。いや難しいわ。じゃあ木偏に夏。木偏に夏はなんだ。すすきかと思ってた。違った。わら。と書いて、木偏に夏は何と書く。やっぱえのきか。それ俺言ったよね。正しいよな。えのきは俺正しくあってた。っていうことはあれだね。このひさぎだけ分かんなかった感じが。いやでもまあいい。そこら辺は話ちょっと伸びるのやめとこうか。これだけの部屋がねございますよということですので、興味ある方もね、ぜひともね、他にこれ確かね、ホームページの方でもいろいろとね、載ってたんですけども、かもめ松でにして、確か施設の、
あった。はい。こういう感じのね、なんかもう本当にザ会食どころっていう感じの、なんだろうね、広角機動隊とかのなんか使われてそうな感じのあれですよね。中に日本庭園みたいなのがあって、いやー、ここで食べたらすごいことになりそうだな。で、これが竹の間か。いいっすね。これいいっすね。この部屋。こんな感じの部屋と、で、あと廊下はね、こんな感じ。いや、宴、あそこで宴会いくらかかるんだろうね。ここいいな。和室、テーブル席もあるんですね。多分一番角のところだから、あれか。飲み物取ってきたら、面白いことしてるんだから。やっぱいいな。大宴会場、竹の間でしょ。部屋によってグレードがあるんですかね。部屋によってグレードがあるんですか。いや、基本ね、グレードはね、そんなにはね、なかったはずよ。あそこで出してるご飯的なものとかは。はい。で、ちょっと話の方をね、戻させていただきまして、今回ね、食べさせていただいたものがね、あるんですけども、それがですね、これは大森さんのやつだろ。今回食べさせていただいたものが、こちらでございますね。ドンツ。というわけでね、今回はね、常陸牛のね、鉄板焼きですか。こちらの方をね、もうね、いただきました。いやー、ここのね、鉄板焼きね、人数によって部屋が変わる感じかな。多分人数でしょうね、部屋の変わり方としては。こちらの王将亭さんのね、お肉ですね。もう言わずもがなの、私が大好きなですね、鳥荘さんという、久しぶりの飯テロワラ。ところの、お肉を使ったものですけども、やっぱ常陸牛のね、ランク、うまそうじゃないか。いやー、これはね、めっちゃうまかったですね。固形燃料を使って鉄板をねこういう風にあるんですけど、その上でね肉をねこう焼くんですけども、もうねやっぱこうちょっとね軽くね置いただけでねジャーっていう風にもう焼けるので、ね、大体ねもう片面に1分もかかってないんじゃないかな。ちょうどいい感じにはねもう1分30秒から30秒ぐらいの感じで焼いて、でこのタレで食べるんですけど、すごいうまかったです。ほら普段さ大体ね中園さんとかでさ食べたりするんですけど、中園さんの肉と比べてもね、やはり同じ常陸牛というのがあるんですけどね、やっぱこっちの方がちょっとねグレードがちょっと一発高いやつでございましたな。いやこのね肉を豆板焼肉じゃないんだ。豆板焼肉ではないですね。鉄板焼きですもんね。そう豆板焼きっていうのって結構あるんですよね、大洗ってね。あれもねなんかどっかのところでオプション料金がかかるけどやれるっつうから今度やってみたいんだよね。いやーでもねなんかもう年末前にねこれはねすげえ美味しゅうございましたね。で他にもね、こちらがね松花堂弁当というもので、こちらが1900円ぐらいのものだったかな。でこう小鉢やら何やらといろんな本当にねすごいこういろんなものがね詰め合わさっていて、とてもねなんか彩り的にはめっちゃカラフルなね感じでございましたね。絶対うまいやつやん。私はでもねそれでもやっぱ食いたくなったのはねやっぱあれですよ、常陸牛ですよ。常陸牛、常陸牛やっぱでもちょっと待って、料理のやつがどこ行ったこれですね、松花堂弁当に刺身定食。今度でも一回ぜひともね、皆様方にはねこちらの方の常陸牛のね鉄板焼き膳か、これはねぜひともいただいてみていただきたい。これ2200円の税込み価格ですからね。2000円だったらだって大洗でね結構海鮮丼だとかなんだとか食べるとやっぱ1500円ぐらいでしょ。1500円に対してプラス500円すればさっきの常陸牛の鉄板焼き膳が食えるわけですから、ぜひともね一度はねちょっと行ってみたいところでございます。行ってみていただきたいですね。続いた時何食うかな。続いた時ちょっと天ぷら膳とかそこら辺食べてみたい感じだかな。というところでございました。こちらのねお食事処水木さんがある王将亭さんにはね普段ねいつもだいたいこう日帰りでの入浴とかでね行ったりするもんなんですけども、
こういったご飯等のところもあるからさ、ちょっと一度はね、またちょっとこう別で行ってみるというのもね、一つ手かなというところですね。ちなみにね、ホームページの方にはですね、日帰り利用の感じですけども、こちらです。松の湯がこんなんで、ヒノキはね、これね、お風呂ここ最高よ。特にね、俺、なんだっけな、この後に、俺、平日休みがあったから、一日休みやったから、朝から大洗に行って、だいたいね、2時半とか2時ぐらいだったかな。お風呂にね、ここに使って、もう、一人でですよ。一人で、ここの王将亭の露天風呂で、ぼーっとね、気持ちいいみたいなことやったんですけど、いややっぱね、平日大洗って最高ですよね。人がね、いないここのお風呂をね、一人でこう、独占できるっていうのは、あれはね、気持ちが良かったですわ。まあでもその後帰ることを考えると、ちょっと若干憂鬱にもなっていたけどね。上島かのんさん、いらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。今ですね、大洗にある王将亭さんのね、お話をね、メインにしております。最高の眺めですね。ちなみにね、こちらですけどもね、お風呂に関しては、午前11時から午後3時まで、受付に関しては2時半が終了となります。で、日帰り入浴金は1000円となっていて、こちらはですね、貸しタオルの普通のタオルとバスタオルが組み込まれています。これはね、ほんとね、ありがたい。ほら結構いろんなところでさ1000円ぐらいで、大体ほらスパイ系だとさ1000円の入浴払って、そこからこうタオル代だとかってあるけど、王将亭さんの場合は1000円で全部組み込まれてるから、そこら辺考えると実質的な入浴料金ってほら800円とか、大体ほらタオルとかのレンタルって100円とか150円だから、まあ、700円ちょいぐらいと考えると非常にこうねリーズナブルだよなというところですね。もう最高のね眺めですよ。もうだってあれよ、海からさ普通にこうね開門橋のさあたりの海の塩田とか中港とか見えるんですよ。これね4月5月ぐらいがね一番最高に気持ちがいいです。ランチと風呂両方行けますか？行けます行けます。ランチは先ほどの水木のところはですね、コース料理などはご利用日の3日前からの予約をお願いされているんですけども、通常の、消化弁当、海鮮丼、エビフライ、天ぷら膳、刺身膳、常陸牛の鉄板焼きなどに関しては、まあ常陸牛の鉄板焼きはちょっと数に限りがありますので、その日提供できるかはね実際行ってみて、これってまだ残ってますかというふうに聞いてみていただくのが一番良いかなと思います。で、ランチタイムですけども、水木ではですね午前11時半から午後1時半、ラストオーダーは午後1時となっております。なので一番いいのはですね、まあ今ね中野さんがですねランチと風呂両方行けますかということなんですけどもね、行けますね。一番いいのはランチタイムで11時半ぐらいからですね、水木でこうゆっくりとね施設包みを打ちながら美味しいご飯をいただいて、でそのご飯をいただいた後にそのままね上の階にありますのでまあフロントでねお金を払っていただいて、そのまま日帰り入浴で入っていけるっていう、いやなかなかねこれはね最高だと思いますよ。まあお風呂入ったご飯食べた後にお風呂っていうのもねなかなかあれかなっていうのもあるんですけど、まあ逆に言えばその逆にいけるわけですからね。ゴロちゃんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。ねえねえゴロちゃん、今度さ王将亭行かん？王将亭のねお風呂入ってねランチを決めるっていうね最高に気持ちのいいことしようぜ。これねほんとねすげえ美味しかった。ちょっとまたね鉄板焼きは食べてんだよな。いいね。よしじゃあ今度行くか。あれだねお風呂入ってからランチの方がいいんすかね、この場合だとね。だいたい11時ぐらいからお風呂入って、で12時ぐらいにまあ一応念のため予約しておいてね12時過ぎからちょっとこう入ってご飯食べてっていう、もうそれだけでもね午前中贅沢な過ごし方の一つだからな。風呂上がりのぐったりランチ。ということでございましてですね、王将亭さんのねお話をさせていただきました。王将亭さんでございますけども、分かりやすいところからいこうか。はいというわけでですねこちらがですね大洗のマリンアクアワールドのところですね。アクアワールドの通りをこれをですね上の方に登っていて岩井町方面に向かいます。岩井町方面に向かう途中、この坂道のでここのところですね、ここを見ておいていただくと分かりやすいかな。大洗王将亭入り口というのがここ2つありますので、本当ねちょっと分かりにくいんですけど、ここです。この細い道を入っていきます。
決してですね、このね、右手にあるですね、初見殺しの曲がりな感じで角。はないから、くれぐれもね、お気をつけください。このね、ちょっとしたね、ほんと細い道、こんなところにあんのかよっていうね、道をね、まっすぐ進んでいくと、急に出てくるんですよね、この王将亭さん。すげえよな、本当にもうね。こちらもね、入るときも、ここの中はロータリーになっているだけなので、駐車場を入れる場合はこちらですね。道路来てから右手側の方に入り口あるので、こちらの方に遅ればせながら後藤さん、こんばんは。和骨です。ということでございましてですね、本日ね、ご紹介をさせていただきました王将亭さんのですね、お話でした。以上ありがとうございます。さあ、というわけで、片言には坂田さんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。というわけで、これで年末の話を終わらせられるかなと思ったんですけど、まだまだ終わんねんだよな。年末最後お話ししなきゃいけないのが、花さんの誕生日まだね、話してないんですよね。いやー、去年終わらずしてこの放送を終わらしちゃったからな。そこら辺の話もきっちりとねやっていかないといけない。まあそこら辺は明日花さんの誕生日一気にやって、そこから年越しのね大笑いのね話をメインにやっていこうかなと思います。ちなみにですね、ちょっとこう3日ちょっとねせっかくなんで、大笑いのね日の出のねあれなんですけど、実はですね、もう僕実は31日から何日までいたっけ、年末の31日から1、泊2泊3泊4泊5泊か5泊6日で大笑いいたんですよ。で2日目の朝ね、もう一回ちょっと日の出ちょっとチャレンジしてみっかと思って2日目起きていったら、結構綺麗にね雲がない状態が続いてまして、でそれをこう写真撮ったのはこちらなんですけども、嫁の誕生日を見ていただけるとね分かると思うんですけども、こちらねまだ働いてない、まだ働いてないの？ちょっとざけんじゃねえよてめえ、お前もうそろそろってかあれよ、ちゃんとあれ用意しときなさいよ。本当にあれ用意しとかないとなかなか大変だからね、もうね。でこれがね2日目の日のですね。というわけでね、エラキンさんいらっしゃい。確かこれあれなんだよね、エラキンさんと一緒にね見に行ったんだよな。なんとなく俺が朝起きてよしちょっと俺日の出見に行ってくるわって言ったら、じゃあ俺も行くって言ってね、エラキンさんと一緒にねこう見に行って、2人でね感動しながらねこう写真撮ってました。おいす竹マックさんいらっしゃい。お越しくださりありがとうございます。ちなみにね、こちらのうちの番組でもですね結構話をさせていただいてるんですけども、大洗ではですね日の出基本的には大洗の立地的な都合なのかな、沖合の方って結構朝方になると雲がね停滞しやすくみたいで、基本的に大洗で日の出を見るときって大体ね雲があるんですよ。で、こういった形で要はねもう水面の上から基本的にはその雲の上の方に来てからようやく日が見えるんですけど、日本の夜明けぜよ。これの水揚げ、要は水面から太陽が上がることを水揚げという風なね表現をするんですよね。そこに関しては僕ねあれです、どうだっけ、うせやさんの旦那さんだ。去年か一昨年にね日の出を見に行った帰りにうせやさんで朝ごはん食べてる時に、今日は日の出よく綺麗だったろって言って、ああそうですね、すごい綺麗でしたよ、こんな感じです、ああ水揚げじゃんって言ってね、そこで水揚げっていうことをね教えてもらいましたけど、いややっぱこういうの見てこそねやっぱ日の出ですよね、もうね。もうここら辺からずっとね望遠レンズでねズームでバシャバシしまくってましたけどね。このちょうど水面から上がってきた感じのこれですね、ご来光ですよ。やっぱこれを見なければね始まらんよって話よな、日本の夜明けっていうのがもう。これがですね2日目のね朝のね日の出でございました。太陽が水平線にへばりついている。そう、あれ見れるのやっぱねなかなかないからね、お笑いでもね。個人的にはね今回撮れた中でのねベストショット多分俺こいつだな。いい写真。これは俺すごくねいい写真だなとね自分でね自画自賛しますね。でその後コンビニに朝飯でも買いに行くかって言ってラッキンさんとフラフラーと歩きに行ったら、ちょうどね稜線を見つけてセブンイレブンの裏側にね漁師さんの船がこう載せてあったから、それをこう写真をね撮ったりしてやってましたね。
ここにまた傑作が誕生しました。良いですの。いやでもね、やっぱ大洗の日の出だったらやっぱこういう風にさ、なんか水面がさちょっとこう赤く照らされて、しかもその水面から湯気が出てるっていうのがやっぱこう綺麗ですよね、もうね。でもこれも好きだな。海面がこうしっかりとこうさ、海面の波とかの動きがしっかり見えてて、でそこから水平線からね太陽が来て湯気が見えてっていう。やっぱ日の出っていいっすね。もうね、日の出はねやっぱね何回見てもね素晴らしいです。というわけでね、大洗に来た際ぜひともね日の出をね見るねちょっとものを見に行ってみてはいかがでしょうか。大体今の時期だとね7時ぐらいかな、もうね、7時ぐらいには日が上がる形になりますので、ちょっとね6時半ぐらいに起きてちょっと宿からちょっと抜け出してね、水平線や地平線っていいですよね。そうやっぱね水平線とかほら個人的にはあんまりこう太陽系のラスボス降臨、やっぱ水平線をねあんまり見ることがないのでね、ぜひともねこの光景を見ていただきたい限りでございます。はい、というところでございまして、今日のところはこの辺で終了ですかね。これが一応ね正月これ2日目か、2日目初日は俺何してたっけって思ったんだけど、初日ねあれなんだよね。川俣さんで初日川俣さんでご飯食べて、でその後宿に帰ってきて12時半ぐらいか12時ぐらいから悪いちょっと俺上で寝るわって言ってそのまま上で寝て4時か夕方ぐらいまでがっつり睡眠してた気がするんだよな。で晩飯はココスだったよね。懐かしい。いやマジ楽しかったね。すっげえ楽しかった。いやめっちゃ超楽しかった。いやまた来年か、また来年の楽しみですけどもね。そこら辺ね何をどう過ごしたっていうか、ちなみに2日目明日2日明日はね春さんの誕生日なんですけど、2日目はね大悟の町にサンフラワーから見てみたい。サンフラワーから見てみたいね。確かにそれ見てみたいですね。なんか少し前になんだっけ鋼さんがねリツイートして次は軽磯の鳥居の中に太陽ですな。夢が膨らみますな。そうだね。で多分ね今だったらもうね鳥居のところに関してはそんなにね人が少ないはずだから、多分ね次行く時今週日曜日かな月曜日かな、月曜日の朝一ぐらいだったらね多分ね上磯のあたりに取れるはず。であとね一つね重大というかねあれなんですけどもね、ここは大丈夫なところだな。一応ですねちょっと注意喚起ということもあるんですけども、大洗のねここのね上磯の部分ですね。やっぱ今回もね正月にね乗る頭の悪い方々が非常にこういらっしゃるみたいで、今ここのところですね、ここの上磯に登ってきここの段差の部分なんですけど、もう完全にバリケードが張られております。なので、多分この放送を聞いている方々の中には間違いなくそういう人はいないと思うんですけども、くれぐれもですねここの場所結構登ってね海難事故にあったりだとか、写真をねいい写真を撮ろうと思ってそこに登ってね落ちてっていうそういった事故が非常にこう頻発しておりますので、しかもここにもうちゃんとバリケードに入るなっていうのがね明確にこう出てますのでね、皆様方どうぞくれぐれもここのね中に立ち入ってね写真を撮ろうというふうなねことだけはしませんよう何卒よろしくお願いいたします。気持ちは分かんないでもないんだけどね。だって僕も大洗に初めて通い始めて未だにいるんですね。そう未だにねいるんですよ。本当に。俺もね正直言うんであれば結構ね大洗に行き始めた時なんかはね2017年の信仰心が薄れた結果ですな。2010信仰心とはねまたちょっとね異なる部分だとは思うんすけどね。でも単純にねやっぱりねやっちゃいけないことはやるなよ。やっちゃいけないもの、一番なのはそういったねやっちゃいけないことをっていうふうに分からずにもうそのまま行ってねとりあえずなんかいい写真撮れそうだから撮りに行こうぜみたいな感じでそういうふうにねやってる人が多いからね非常にこう問題なんですよね。ちょっとね
年もまあそういうふうに人が少なくなってくれることを心から願うばかりでございます。はい、というところでね、今日のところはね、もうぼちぼちモラルの問題ですね。控えておきましょう。まあ本当モラルの問題ですよ、ここら辺は。まあ難しいところがあるんですけどもね、わかるんだけど、でもあれだよな、もう入り口のところに入んなよ、絶対入んなよって書いてるのに、実際に市民が出ましたからな。残念ですが、あれだけ注意されてもね。今年はくれぐれもですね、インスタ映えちょっとこう海難事故でそういったねことでね被害が出ないことを心から願うばかりでございます。はい。さあというところでね、今日もね1時間ちょっとお付き合いいただきましてありがとうございました。今日のところはこの辺で終了でございます。エンディングファイヤーサー。今日は後藤さんの元気な声が聞けて何より、本当にその通りですな。お疲れ様でした。パチパチパチ。パワースポットと呼ばれる場所で同じ問題になってるから、神様への敬意がなくなってきてるね。お疲れ様でした。お疲れ様でした。お笑いごとまりされたのはすごい。ところで今日もね1時間お付き合いいただきありがとうございました。お疲れ様でした。パチパチパチ。お疲れ様でした。のんびりと終了のお時間でございます。さあ、というところでね、お疲れ様でした。本当にね、久々の放送でございましたけどもね、超楽しかったです。ありがとうございます。で、一応ね、今年のね、放送なんですけどもね、今年はちょっといろいろと機材やら揃えて、なんだっけ、お疲れ様でした。ビデオスタジオっていうね、配信ソフトがあるんです。配信じゃねえや、ビデオ編集ソフトがあって、それを使って、お疲れ様でした。GoPro のね、ちょっと撮った動画だとかを編集して、番組上で使ったりだとか、YouTube の方にね、投稿をね、ちょっとしていきたいなとね、考えております。そのビデオスタジオっていうやつを使うと、例えばその街の中でさ、道路をさこう歩きながら通ってる時とかも、それの歩いてね正面から来た人に対して顔にモザイクをかけたりするっていう追尾することができるみたいなんですよね。それができることによってね、いろいろとこう楽なことにねできるので、ちょっとねそういったことを今年はね念頭試していきたいなと思います。はい。今年も1年どうしようかね、他何するかね。なんか昨年と同じようなことばっかずっとほら、やっぱ継続してね、これやるのは大切なんだけど、同じことの結局繰り返しだとさ、やっぱこう面白みというか、なんというかね、そこら辺が欠けてくるところもあるから、ちょっと、今後もね、ちょっと対策取ってしっかりとやっていければなと思う限りでございます。でも今年もさ、1年ですか。もう私もね、今年転職してからね、1年経つけど、いやー、マジね、1年経ったけど、すげえ今の会社ね、めっちゃいいっす。何がいいってね、やっぱお金の入りやら何やるとかもすごくこういいっつうのもあるんだけど、非常にこう楽なのよね。楽ではないけど、やっぱね、通勤時間がね、2時間半とかそういう風にね、変にかかんなくなったのがすごくね、楽ですね。前の職場、ほら都内にね、さっきもちょっとこうツイッターの方を上げていたんだけど、都内でねこう通うのにさ、大体2時間半ですよ。で向こう6時が定時で仕事終わって、定時で頑張って上がっても家に帰り着くのが8時半。お疲れ様です。大体通常だとね7時ぐらいに上がってたから、大体9時とかね9時半とかにね家に帰り着くっていうそういう状態だったんですけどね。今のこの職場に仕事になったら、なんと大体こう家に帰りもうね家に帰り着くのも、会社出て30分ぐらいでね家に普通にもう着けるから、いやマジ最高だよね。6時に家に入れるっていうこの幸せ感で、なんだかんだで大笑い終わった仕事終わったらね、そのまま直で大笑いに行けるっていう、ここもまた一つ違うところやな。さあ、というところね、今年も1年そんなこんなでね、仕事もいろいろと1年やってある程度慣れてきてはきたもののね、ゆっくりしっかりとやっていこうと思いますんで、今年もね1年になったぞよろしくお願いいたします。
さあ、うちのこの番組でございますけども、FM51.0 ザ・夜もガルパン、今日も、毎日ですね、夜10時から、てかもうそろそろこれもね、ちょっとね、直したいところだから、ちょっとここしっかり直していこう。今年はちゃんとそういうところもね、手を回していきましょう。あとね、ちょっと今年ね、いろんなアクティビティにちょっと挑戦してみようと思いますんでね、ぜひともちょっとお楽しみにお待ちくださいませと、いうところでございます。で、次回放送に関しては明日の夜10時からですね、去年のですね、花束のお話をやってまいりますので、何卒よろしくお願いいたします。本日もありがとうございました。お聞きの放送局は FM51.0 ザ・夜もガルパン。今日も1時間お付き合いいただきありがとうございました。次回放送は明日の夜10時からですので、皆様方何卒よろしくお願いいたします。それでは皆さん、また明日この時間でお会いいたしましょう。パンツァー